はい、大胆 DV へようこそ、大胆です。今日はですね、ちょっとやばいんですよ。まあ、タイトルにも出した通り、やばいことになってまして。で、まあ、この動画出そうか迷ったんですけど、まあ、一応記録用として撮ろうかなと思います。で、何がやばいかっていうと、前回日焼けしすぎて体が爆裂むくんでますっていう話の動画上げたんですけど、あれから3日4日経ってですね、今全身に水ぶくれができてます。で、今日の朝ですかね、気づいたのが。有酸素してたらちょっとお腹かゆいなと思って触ったら、なんかそこにブワーって水ぶくれができてて、あーもうこれただごとじゃないなと思って、まあ、すぐ医者に行って薬とかもらってきたんですけど、まあ医者もびっくりですよね。どうしましたかって言われて、日焼けですって言ったんですけど、まあ、11月の中旬に日焼け、え？みたいな感じでしたよね。で、まあその日焼けでなっちゃったむくみとか、この水ぶくれとか、どのぐらいで治りますかみたいな、結構必死こいて医者に聞いちゃったんですけど、まあお医者さんとて知らんわですよね。まあ、1週間ぐらいで引くんじゃないですかみたいな、結構軽いノリで答えが返ってきたんですけど、まあそれはそうだよなっていう感じで、ちょっとね、我に返ってきて少し恥ずかしかったですね。まあそんなことはさておいて、まあその日焼けでむくんだコンディションも治ってないし、で今水ぶくれ出てきてるし、で本当は当日まで、大会まであと13日なんですけど、大会までにもう少し焼いて色をのせたいなって思ってるんですけど、まあちょっとその辺がもろもろ間に合うかっていうところですね。で、もうね、ちょっとやばいんですよ。そのむくみなのか、もう体脂肪なのか、まあちょっとどっちもあるかもしれないんですけど、絞りの方もすんごい調子良かったのに、今になって、まあ、踏んだり蹴ったりで良くないんですよ、体の状況が。だからあと2週間ないんですけど、まあ本当にやれることを全部やるっていう感じで、最近はもう朝起きたら何も食べずに有酸素してジムに行って、ルームランナーで有酸素して、でトレーニングして、仕事行って帰ってきてジム行って、また有酸素してトレーニングしてっていう生活を続けてるんですけど、もうねこれやるしかないっす。まあちょっとね、これこの映像出すかっていうのをちょっと考えたんですけど、まあ一応記録用としてっていうことで、今水ぶくれの状態を出したいと思います。でも気持ち悪いしグロ注意なんで、見たくない方はここでもう動画止めてください。でやっぱ気持ち悪いなと思って思っちゃった方はもうそこで止めてください。そんな感じでちょっとね見てください。見る方は、ここまで見ていただいた方はちょっともうグロいなっていう感じだったなと思うんですけど、まあ映像リアルで見るとですね、結構ね気持ち悪いんですよね。ほんと嫌で、早く治ってほしいんですけど、ほんと後悔してますね。40分も焼いちゃったんで、もういろんな人から言われるんですけど、まあ徐々に時間を増やしてって、最初は10分とかから始めるのがいいんだよってまあ言われるんですけど、まあもともとその自分日焼けに強い体質で、全然赤くなったりしないで、色が吸着するタイプの人間だったんで、全然大丈夫だろうみたいな感じで焼いたんですけど、まあそれはもう変
わってましたね、時代が。大変なことになってます。ということで、今日もこれから、ジムの方に行って、有酸素とトレーニングをして、あと2週間やれることをやって、当日を迎えられるように頑張りたいと思いますけど、実は内心めちゃくちゃ焦ってます。採用が馬、まあ、不幸が幸になるかもしれない。まあ、逆もしかりなんですけど、まあ、人生採用が馬って言われますんで、それをね、信じて、努力していきたいなと思ってますんで、引き続き応援していただけたら本当に嬉しいですね。まあ、チャンネル登録といいねもしてもらえたら本当に嬉しいです。ということで、ジムに行ってまいります。次の動画でまたお会いしましょう。